はいどうもー、はい、どうもー、水溜まりボンドです。お願いします。お願いします。じゃあ頑張っていきましょうということで、はい、今日はね、流行に乗ろうと思って、斉藤さんっていうアプリ、皆さん知ってますか？撮ったね、今撮ってみました、はい、初めてです、やり方全然わかんないんだけど、流行ではないだろう、絶対もう。あ、え1200万人って書いてあって今同じこうやってアプリ撮ってます。で、やったことないんだけど、この斉藤さんっていうのと話すっていうのを押したら、あの、ランダムにその日本中の、この斉藤さんっていうボタンを押して待ってる人に繋がるっていうアプリなんで、全国の斉藤さんと話せるってこと？そうそう、だから同時にやったら富永が斉藤さんになって俺が斉藤さんになるっていう状況起きるから、なるほどね。あの、無料で電話できるんじゃないかっていう。いや、LINE も無料だよね。いいじゃん、 LINE も無料に。で、絶対にお前なんか新鮮な良さあんじゃん。 LINE も絶対にお前と無料で話せるよ。いや、絶対かは分かんないじゃん。いや、これは絶対だもん。いや、逆だろ。これが絶対か分かんないこれ詐欺かもしれないしなだって単純計算って考えたらそんないないから、今午後4時にやってるんですけど、めっちゃ緊張すんな。はい、行きます。よーい、スタート。一発で伝わったら、待って、あ、もう通話が終了したわ。俺なんか利用するにはプロフィールに入力する必要があるよ。なんでだよ。もう一回やる。いきます、せーの。りょうた、この人と繋がったよ。終了したよ繋がったよ。だから俺とここで、やばい、ちょっとお前出ろよ何してんの。ああ、うるせえだよ。せーの。全然違うじゃん。怖い。なんでお前やめんなよ。なんで切んの。俺いけるぞこれ。強いぞ、強いして。もしもし、え、はい、こんにちは。こんにちは。え、ねえ、助けて。何？おい、ほら、お前がコミッションだから。大学生。あ、来た。ロケ、できるできる。いえいえ、プーさん、プーさん。一日だよ、詐欺だ。もしもし、もしもしもし、もしもし、はじめまして。おう、ちょっと今実験をしてまして、二人で同時に斉藤さんやったらお互いに繋がるのかっていうのをやってて。どうでしたか。いや、今繋がってます。普通にあなたと繋がりました。おーってできるんですかね、これ。はい、あ、できるって。できる。じゃあちょっと、もうちょっと試してみます。はい、応援お願いします。なんで応援お願いしますって言うんだよ。はい、はい、すいません、ありがとうございました。せーの。お、今行ったんじゃない。あ、でも同じ人に触っちゃった。な、さ、これいい線行ってんだよ、だから。はい、せーの。え、こんな繋がんない。せーの。遅いじゃん。なんかコネクティングがすごい。せーの。ちょっと待って、なんかまたなってるわ。いいや、そういうねえ。これなん、なんかなん。え、いい、それは、やんなくていいでしょ。うん、こうやってやるとこうなんだ。な、俺、何、このアプリできないようにされてんの。親、親とかから。うん、こういうの過保護だから。それだ、絶対。ほら、ということで、斉藤さんを投げようとしても、相方が末っ子だと親が過保護になるため、アクセス制限が課せられています。いやいやいや、そこかい。以上、今日のミサイ。できた方がいいのに。はい、チャンネル登録してください。はい、ありがとうございました。じゃあ皆さん、チャンネル
これで鳴らして。